はい、続いてのコーナー行きたいと思います。続いてはショットライブ一発目、ブルが来てくれてます、どうぞ。イエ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 イ、ショーストリームオンタレボバティジャダイキ BWL レッツゴー。6月出身者アルバム出たぜ、イエイ、ジョータニさんピガップ、渋谷タワーレコードピガップ、イエイ、イルキース BWL、 イエイ、ウォチェック。さあパソコンの前でガンガン乗ってくれよ、 Yeah BWL Hey What。 この見慣れた景色にまずはさよなら、何も変わらないまた繰り返す、なのかがもう気づいてる、まるで転がり始めた棒、坂を下る苦味だけまた濃くなる、これは俺の提案じゃないぜ、変化時代のフォーマット、前の目見えてねえんならそれは誰のせい、何をどうしてそこに救いの手なんてないぜ、誘導する綺麗事見るに耐えねえ、酒で乾杯繰り返し酒のテリフォー、より間の上ならこのトラックの上に乗る、お手手つないで俺の分残しておいて、言う前にお前のファンを連れておいで、神はデータの上で競うゲーム、でも蓋を開けてみれば基本デーム、吐いて捨てるほどの駒がすでにマスを埋める、撒いた種が花を咲かし、何を得てさ何を捨てる、これ生かしてない俺どうすれば、このシーンのためを考えんだ、それは現場そう現場、お前が家で寝てる平日がマスパーティーさ、 Yeah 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 yeah、いつまにか僕の手の中には何もないね、あの頃の僕今の僕何が一体変えた、金や金金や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 金、上にいる仲間見て奮い立たしたんだ、成り上がれ確かだぜ、努力したし書いた歌詞はすげえ量だって、それ以外明日のギャラの額も不明瞭、どっちつかず結局やめていってヘイト、お前ってやりたいこととか他にねえのねえよ、育った子今じゃさらし、法律や金が絡み骨の髄まで吸われ果てた仲間たち、明日は泣いたなんて今日思い出して何になる、笑えない昔話、あの日書いた始めたく吐き捨てる結果残さないだろう、見えてない変化拭えない過去、喉裂け注ぐ何も見えないフリー、気づかないこの真の息遣い、今からでも準備して夜のクラブに出向いてください皆さん、 Yeah DJ Dyke Be in the peace Let's go、これ生かしてない俺どうすれば、このシーンのためを考えんだ、それは現場そう現場、お前が家で寝てる変身さマスパーティーさ、このまま社会のエイジキー、またクルーのラッパーエイジに増えやしない歴史の上に情熱で出して、知らん顔卵を孵化してる、 Yeah ブルマティック発売中だぜ、 Yeah柳田さん、ビガー、ケンさん、ビガー、バティシャ、ダイキ、レペゼ、ハザード、イエー、シンセンに遊びに来てくれ、イエー、アザース。さあ、ということで、ショットライバー、ブルーが来てくれました。ありがとうございました。もう、たくさんのコンテクスト。あら、ブルー君、どうもありがとうございます。本当に。すいません。いやいやいや、ありがとうございます。こんなケンさんと近くに来たの、俺、初めてかもしれない。確かにね。クラブでもこの距離感はなかなかないですね。そうですね。ちょっと、緊張しますね。はい、いやいや。まあ、そういうことでですね。なんと、もう、ブルー君、だってもう、あれだよね。渋谷で、夜中、あの、イベントでもサイドキックしてる数で言ったら、もう。いや、もう、相当してますね。はい。大体、どんぐらいですか、大体、もう、年。週どんぐらい？週もうでも今日はない、今日夜ないんですけど、でもほとんどですね、月2ぐらいですかね、ない日は、イベントがない日は。月、え、イベントがない日は月 2？ そうですね。ってことはもう28日間ぐらいは、そうですよ、夜のクラブで MC として仕事をしているてい、ね、はい、ほとんどやってます、はい、もうこれすごいことですよね。すごいですよね。これが1年続くんですもんね。そうなんですよね、もうすごいよね。半端じゃないですよね。半端じゃないどころじゃないよね、もう、はい、もうでも実際それぐらい、だから一番クラブの現場見てるってことも、 DJ でもやっぱそこまでやってる人いないじゃないですか。そうです、多分いないかもしれないですね。そういないかもしれないですね。そうですよね。まあ、どうですか、もうじゃあ逆にそのサイド MC の経験いっぱい得て、もういろんな DJ にこうついてくるわけじゃないですか、渋谷のもう、はい、そこを経てデビューアルバムということで。そうですね、はい、おかげさまで
ね、でもあれですよね、その今までサイド MC した経験もいっぱいあって、これまでの客演も結構すごいメンツでやってますもんね。ああ、そう、おかげさまでやらせていただいております。はじめさんのやつとかも、はじめさんもそうですし、はい、ソルジャーさんの、はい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 、それこそあのゆりかのやつもやらせてもらったし、確かに確かに、はい、だやっぱそういうなんか DJ の人が作品を出しますみたいなところにやっぱこうブルーの名前がしっかりクレジットされてるみたいなのがありがたい、あったりするのもやっぱそのブルーの活動を DJ の人はずっと見てるからみたいなのがあるって感じですもんね。多分あるかなとは思うんですけど、どうですか率直に。でもアルバム出て、はい、まあちょっとまだあんまりそのすごいみんな買ってくれて SNS で言ってくれたりとかしてくれて、すごいなんか今までフリーとかで PV 出してフリーダウンロードしたりとかもしたんですけど、実際そのお金をいただいて作品を出すっていうのはもうブルーとしては初めてで、でもそれなんか直接的な買ったよとかそういうリアクションクラブとかで毎晩言ってもらったりとかでもらったらすごい嬉しいし、なんか確かに。でもなんかあブルーここがデビューなんだって感じもあるし、そのキャリアとしてはかなりあるじゃないですか、そのグループとかも入れてたらね。なんででも結構このアルバム自体作った制作期間っていうのがもう本当急じゃないですけど、結構短期間で作ったってとこがあって、はい、だからなんなんですかね、俺なこんな結構長くやっててアルバム今1枚出してこの短期間で作って、あもっと動くべきだったんだなって改めて自分もできんな俺みたいな、もっとできたじゃんみたいな、何やってたんだ俺みたいなまあでもね、逆に最初の一歩がどういう経緯でじゃあ逆にアルバムを作るようになったんですか今回。そうですね、その今回結構あのトラック作ってる、今流れてるサマーブリーズとかも作ってる DJ ケンシューって人が、はいはい、ケンシューさん、はい、レーベルヘッドを務める、あのイルキスっていうレーベルに最近ブルとして入りまして、はい、そこでちょっと一発出そうかみたいな、あじゃあそのレーベル所属する話の流れからじゃあファーストアルバムを作っていこうみたいな、もともとちょっとあの作ってたんですけど、まあそこに入ったってことでよりいろんな色が入っていいのができたのかなとも思います。どうですかじゃあそのアルバムのなんか内容的なとか、どういうアルバムにしたいとかあったんですか、ファーストアルバムで作っていく上でとか。そうですね、今最初にやったアルバムの、はいはい、今のライブした曲を結構最初の段階で作ってて、はいはい、でなんかあとはもうトラックいろいろ聴かせていただいて、うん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 、で作っていった感じなんですけど、うん、なんかそのこう結構聞いてもらった人とか先輩の方とかに言われると、なんか本当なんか現場のことに対していろいろ歌ってるなっていうのをすごい言われて、まあ言われて気づいたりとか、まあ結局自分の現場の渋谷ハザードの仲間とかに向けて歌ったりとかしてるんで、まあでも自然とこう自分がずっと毎日いる環境が流れてくるよねきっとね。そうですね、だからまあ出して気づいたっていうか、自分はこう出してみて、まあ、改めてね、こうまとまったボリュームで初めて聞いてもらった感想とかを食らうわけだもんね。すごい勉強になりましたね。だから逆にこれからやっていくべきこととかも考える、出して思ったこともあるんで、逆にやりたいこともだんだん増えてくるとか。そうですね、どうですかこのブルマティックっていうタイトルは、はい、もうこれすごい言われるんですよ、いやまあ言うでしょお来たなって思う、でもすいません、うん、もうタイトルですかまあ意が V になっただけだからね、でも確かに、でもブルー節がいっぱい入ってて、まあちょっとやりたい、やブルマティックはちょっとずっと、うん、まあ、メールアドレスもブルマティックなんで、あそうなんだじゃあもうアイデアとしては温められてたみたいな、はい、そうですね、はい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 、これしかねえだろうみたいな、確かに、はい、思ってどうですかじゃあまだアルバム聞いてない人に、じゃあ自分の中でアルバムの中でも特に推しのポイントとか。そうですね、まあ曲単位で言えば、うん、あの PV にもなってるんですけど、はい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 、あのジャケットの、うん、海の、そうですね、海辺で歌ってるやつすごい、うん、爽やかな、はいはい、チープラ風のお兄ちゃんが歌ってるんで、ね、よかったらでもすごい高いところからこうね、ドラスですね、やってるやつですとかは、うん、あのこれからの季節、ちょっと梅雨明けぐらい、はいはいはい、まあ、梅雨の晴れ間とかに聞くと多分調子いいと思うんで、うん、確かに、はい、プロデューサー陣も豪華っすもんね。そうですね、結構渡来さんがいたり、はい、渡来さん、あと同じハザードのエスプラントももちろんやってくれたりとか、でフューチャリングにニケロビン、はい、ニケ君、はい、リルビー、ミスター Q、 フルブラッパー、重たいのが来てますね、いいですね、はい、そでリュウドウ君とかベルさんとか、そうですね、はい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 、もうこの辺は結構お気に入りで、うん、はい、じゃあやっぱいつも自分たちがこうやってる活動してるところの周りのメンツとかに
支えられつつ、そうですね、やっぱりだってブル君がさ、あの渋谷のハザードでさ誕生日会をやってたじゃないですか。誕生日会って言い方がおかしい誕生日パーティーをやったじゃないですか。あの時の DJ のラインナップすごくなかった。いやもう半端じゃないですね。自分もやってて、ね、柳竹さんにも出てもらったんですけど、ね、おうおうおうとかもうあの渋谷のなんかもうえーみたいな、なんでこうなんで言ってたら失礼だけど、こんなにハザードが集まるぐらいのさすごいですよ ね我ながら、カウントダウンパーティー超えてるぐらいのブルの誕生日パーティーでしたね。年に一度のドヤつくタイミングなんで、ちょっとそこはやっぱこう引っ張って、あれはでもやっぱでもあの流れでやっぱブルのプロップスとかその渋谷のクラブ界隈でのブルの活動がやっぱもうあのメンツの並びを見るだけで、だってもうはじめさんとか終わったとかもうドーってもうね、ソウルシャ君とかもなんかもうそうそうたるメンツが全員ブルのためにセロリさんも来るしみたいな、そうなんです、ヤラさんも来るしみたいな、どうなってんのこの日みたいな、なんかフラットデフテックさん来てくれて、はいはいはい、マジかよみたいなもう俺ベロベロなのに、あの DJ のメンツだったらちょっと行ってみようかなってなるよ何かが起こってるぞって思うもん、ね、ベロベロなんかそれでセロリさんとなんかちょっと家なんか近いんだよみたいな話とかして盛り上がってくれたりとかして、まあ いいですよね。まあそういうのを俺がこう、うん、まあハザードの店員でもクラブのハザードっていうクラブの店員でもあるんですけど、はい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 、まあ MC やったりとか、うん、こうやって DJ の皆さんのアルバム入れてもらったりとかしてる活動をやっぱそういうハザードとかに持ってくるっていうか、まあ俺がいるから来てもらうとか、うんうんうん、出てもらうとか、でもいいよね、なんかそういうサイド MC からのステップでこうアルバムをフルアルバム出してとか、みんなに聞いてもらうみたいな形を一個提示しているっていうのも新しいなってすげえ思って、そうですね、いい活動だなってすげえ思いました。やっぱ大事だしね、つなげたいですね、はい、そうですね、いいさあということでですね、アルバム出してじゃあライブだということでライブ情報がいくつかありますということで、はい、7月の4日ハザード、はい、でハザード、はい、すいません分かりづらいんですけど、はい、通称ハザハザ、はい、通称ハザード、はい、ハザードアットハザード看板イベントなんで、これはぜひ、あ、もうじゃあ7月の4日土曜日、はい、基本なんでお願いします、はい、でさらに7月11日土曜日にグリーディー、はい、ブルマティックリリースイベントが渋谷のハザード、はい、そうですね、はい、はい、で7月の24日金曜日にボンボヤージュブルマティックリリースパーティー、これが渋谷のネオと、はい、ネオで、はい、ということで、まあ、これ以外もたくさん、そうですね、結構あるんですけど、キンキンだとこの辺で、はい、じゃあもうツイッターとかをチェックして、ぜひぜひブルのライブ遊びに行って、ぜひ行っていただければと思います。マストでぜひお願いします。はい、ありがとうございますということで、今日はブルが来てくれました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。さあということでですね、あ、いっぱいコメント来ますね。帽子から前、帽子の前から出てるのは髪の毛ですか、それともそういう帽子ですか、気になる。いや髪の毛ですね、絶対に。ブル君のドレッドが出てますね。綺麗なジャケットですね、いいですね。ブルさんのサイドのあれと大概のラッパーのサイドが下手すぎて踊れなくなる罠、それすごいですね。チェックイン、サイド MC 日本でうまい、ブルさん、いいですね。渋谷で日本マイク一番握る男、ブルさん来た。いやすごいですね、ブル君本当にサイド MC すっごいやってるんで、ぜひ皆さんも渋谷のパーティー遊び行くときはブル君見つけてみてくださいということで、次のコーナーに行きたいと思います。